どうもこんにちは、ひなたです。さ、とりあえず、5月29日に出す動画はこれで一旦終わりということで、まあなんだろうな、次土日は多分やれないと思うんで、月曜日の方で、この隣のプレカノのね、続き開けていきたいと思うんですが、とりあえず、続きやっていきましょう。土日出る動画は多分健全な動画ばっかりかな。お、夏休みも後半だというのに、まだまだジメジメと初雪の続く夏の日。8月10日以降ってことかな。ってことはもうすぐ終わりなのかな。てかまだ半分しか経ってないんだ。今日は今年の水着をもう一度着たいという公明の要望に応え、屋上でまた水浴びをすることになった。あ、それなんだ。あー、これ画像使っちゃったな。はい、どうかしましたか、五郎さん。五郎さん、公明はなんでスクール水着なの。今年の水着を着るんじゃなかったの。それのもちろん後で着替えますよ。なんでまたおっぴろげてんだろうな、ここ毎回思うけど。そうなのか。なに、コウメちゃんの肌面積が少なくて残念。逆にいいけど。そんなことはないよ、スクール水着のコウメも可愛いから、それに後で着替えるんだろう。まあ結構期待してたからちょっと残念だと思ったのは内緒だ、うん、ぶっちゃけあの水着いいよな。お、もっと、ちょっと待て、やばい、ドキドキしてきた。やばい、ドキドキしてきた。一体何をする気だ。じゃあゴロ、スクール水着の小梅ももっと褒めてください。うん、本当だぜ。スクール水着特有のぴったり感に包まれた小梅の悩ましい体がよりキュッと締まって見えて、さらにスタイルが良くて、小梅さんがいつもよりセクシーに見える。めちゃめちゃ口が回るなこいつ。お題が答えるとぷくっと頬を膨らませる小梅。うん、ゴロ、ちょっと違う。あ、違うんだ。難しいな。もっと小梅から褒めて。どういうこと。そう言われても、コウメはいつも可愛いと思ってるから、水着になるとちょっとセクシーになるっていうか、俺がコウメちゃん大好きなのは全く変わらないというか。いや、そういうのいいじゃん。もっとこう、惚れ直した的な表現は。あ、そういうのが欲しいってこと。ちょっと喜びながらも褒め方が気に入らないのを主張するコウメ。俺は毎日毎分毎秒常に新しいコウメに惚れ直しているよ。いや、そう、こうやって水を浴びるコウメもキラキラしててとっても素敵だ。気持ち悪い。本当にゴロ、そう思ってるの。若干キモいな。もちろんだと思う。もう、びっくりした。もう、ゴロはまたコウメのおっぱいばかり狙って水かけてる。めちゃこんなゲームおっぱい強調すんな。それは気のせいだよ。まんべんなくお腹とか下の方とかもいっぱい水道水をぶっかけてるから。まあいいけど、ゴロも一緒に入ろう。あ、小梅にシャワー貸して。これも一緒に入るのはいいんじゃないか。付き合ってるかな。じゃあ入るか一緒に。俺は小梅にシャワーベッドを持たせて渡す。で、ちょっと失礼して子供用プールの小梅のために申し訳なさそうに入水。近っ。水、気持ちいい。気持ちいいですね。おや、なんか水が冷たいですね。すいません、コウメさん、俺の股間ばかり狙うのよ。ゴロウもコウメの大事なところばかり狙ってませんでしたか。ド変態どもが。それは誤解ですよ。コウメが気持ちよく涼しくなれるように平均的に水をかけていただいた、水をかけていただけだからね。半々じゃないですか。そんなことは終わった。ゴロウも気持ちいいでしょ。股間と同じだけの時間平均的にかけてあげる。ご褒美では。コウメのやつ、いつぞやの俺みたいにシャワーヘッド外しようかった。いや、なんか嫌だなやっぱり。そこまで平均的にしなくてもいいからね。もう、まあ、死ぬわな。楽しそうなのは君だけどね。ブラインドカットって呼ぶ。俺もしばらく水をかけ合った。そんな後シャワーの水を止めて、俺は小梅を腕の中に抱っこするようにして水に浸かっていた。もちろん小梅の無言のリクエストで抱きしめるようにお腹に手を回して。いいなそれ。サイズの大きめなビニールプールとはいえ、もともとが子供用なので二人で入るとさすがにちょっと狭い。ちょっとどころじゃないだろうな。そうですね、五郎さん。毎回なんか思うけど、草薙くんみたいな。草薙だっけ、五郎って忘れちゃった。まあ上にうっすら雲が出てきたけどね。でも日はすごく
が照ってますよ。真夏に入るプールってめちゃめちゃ気持ちいいよな。うん、通り雨でも来るのかな。そんな感じに雲が立ってる。なんてことを言いながらも俺は小梅の頭に顎を乗せる。同時に俺の腹に当たるスクール水着の感触も結構気持ちいい気がした。ゴロ、めちゃくちゃいいよな。小梅の頭に顎乗せないで、それは痛いから。あ、それ痛いんだ、やめとこ。小梅は頭の上も可愛いよ。痛い痛い、顎をわざとカクカクさせないで。痛いって言ってるのが可愛くてやってしまうときあるよね。わかるわ。ゴロの場、雨降ってきちゃったんだ、結局。別に雨なんか、あ、降ってきちゃったんだ。こんな暗くなってた、さっき。めっちゃ外晴天だったけど。雨だ、逃げろ。ちなみに今日は雲一つない晴天ですね。洗濯物が約30分でほぼ乾きました。とうとう雨が降ってきた。結局水着着てなくない？急な雨に降られた俺たちは急いでビルの中に避難した。そしてなんとなく勢いで半分降りた階段の踊り場に出た。まあ下の方が階段に座ってくつろぎやすいからだけど、多分。はあ、いきなりすごく降ってきたと思ったらあっという間にずぶ濡れです。なんかプールでずぶ濡れになるのはさ、あんまり風邪ひくわって感じしないけど、雨はなんかうわ風邪ひくかもってなるよね。あれなんだろう。いや、プール入ってたし、もともとずぶ濡れだったよな、それな。水浴びと雨は扱いが違うと思いますが。俺と同じこと言ってるわ。ゴロは平気なんですか？なんか気になるよね。こういう時でもなんか雨に濡れるのって嫌だな。いや、なんだろう、俺雨に打たれるのは結構好きですけど。昔、ああ、ゴロ、タオル使っていいよ。ありがとう。はい。昔、ある女の子に振られた時にね、まあ、外雨降ってたんですけど、電柱、家の近くの電柱まで傘もささずに歩いて行って、あの服着たままね、それは当たり前か、あの電柱にこう右手置いてね、ずっと30分ぐらい泣いてましたね。で、びっちょびちょになって帰って親に怒られましたね。どちゃくそ怒られた。あれは小梅が屋上に持ってきていた、ちょっと大きめのトートバッグからバスタオルを出し、俺の頭に投げるようにかぶせる。うん、ありがとう。最近小梅はやけに気が引くなと思う今日この頃、以前と比べてかなり女子っぽい気の使い方な気がする。え、なんだろうね、女の子を意識し始めたってことかな。やっぱり俺の彼女だからなのかな。やかましいわ、黙ってるお前。ゴロ、雨まだまだ降るのかな。ね、まだ水着着てないのにな。外は結構明るいから通り雨だろ。まあ10分か20分くらいしたらやむんじゃないか。周囲にはそんな濃い雲も見えなかったし。あ、なるほどね、だから。そうですか。じゃあゴロ、ちょっと後ろ向いててください。じゃあの意味分かってんのかな。なんで。いいから、ゴロ後ろ向いてて。後ろから向いてくれるのかな。まあいいけど、あとこっち見たら後でひどい目に合わせるから。え、着替えるってことは後ろで見ませんよ。着替えるのか。うん、でもこんなところで着替えなくてもいいのだろう。確かに。大丈夫。女子のスクール水着のせいが肩紐とかわずかにシュルシュルという独特の湿った布、絹擦れの音とペタンと足を地面につけるような音も聞こえる。やはり着替えなのかも。もちろんこの寒心地ですから頭を拭くのに集中して後ろを振り返ったりはしない。俺なら絶対に振り向くけどね。細かいな。まあ気にはなるけど、いや俺は絶対見る。しばらくの間、小梅の着替え中の掛け声と何やらコソコソする音を聞きつつも、俺はずっとビルの壁を見ながら頭をタオルでゆっくりと拭いていた。ゴロ、もうこっち見てもいいよ。おいおい、何してんだお前。声に振り向くと、いつか海で見た水着姿の小梅の姿があった。おお。どう？いや、これやばいだろ。当たってるじゃん、股間に。なんか新鮮で可愛い、あとなんかエッチな気がする。まあそうだな。なんかゴロは一言多いし鼻の下伸びてる。リアルで鼻の下伸びてるやつ見たことなくない、あんまり。いやだって海の時よりもなんかちょっとセクシーっていうか、小梅の可愛さが増してる気がするなって。お前が好きになったかどうかじゃないか。肌色率さっきより、肌色率さっきより高いし、さっきの水着との落差を考えると、もしかして小梅さん天才。あ、それを狙ったのか。小梅さんが天才美少女なのは誰もが認めるところだけど。天才は分からんが美少女は確かにそうだな。まあまあね、
美少女なのは認めるけど、ていうか部屋に戻ってから着替えてもよかったんじゃないか。雨ももうしばらくやみそうにないし、確かに。せっかく買った水着だし、そうは着ないので、今着ておかないと。まあ最悪、お風呂で水浴びも視野に入れていますけど。それでもいいんじゃないか、別に。とにかく着たかったの。違いますよ。ゴローに見せたかっただけ。やだ、美味しそう、やだ。おう、そりゃ嬉しいけど、俺海でも見たよね。まあ、ね、コウメがゴローの彼女になってからの初水着。こういうセリフに弱いんだ俺は。そういったコウメがオレンジ焼きついてきた。もちろん体に当たる胸の感触もくっついてくるのでドキドキするけど。お前可愛いな、今のは来る。だってコウメはゴローの彼女ですよ。これは来る、来るものがある。その理屈はともかく、なんか今とっても可愛く感じたから、ちょっと抱きしめていいか。何も言わずに抱きしめろ。いいけど、いい、その前に、はい、コウメの水着姿褒めてください。さっき褒めた気するけど。おおって、なぜ俺に資料を向けるの。バックでついてって意味ですかね。以前はずっとコウメのお尻見てた時あったし、おっぱい以外も褒めてほしいなって思うんですが。まあまあね、漫画アニメなんていうのこれ、作画だからそうだけどさ、当たり前だけど肌綺麗やな。ケツ、ケツやばいな。いや以前も確かコウメの底はかとない誘惑が、うん、それで階段なの。どういうこと。あ、そういうこと。何、どういうこと。わからん俺も。おお、忘れてんのかよ。もしかして無自覚だったのか。え、何言ってるの。コロ、コウメさんは話がよく見えません。俺にもわからん、こいつが何言ってるか。コウメさん、君はコウメジャンプというものを覚えているかな。知らない。コロ、どうしたの。変なものでも食べた。多重人格かこいつ。覚えててとぼけてるのか、本当に覚えていないのか。あの日お前は階段を登った後、スカートでコウメジャンプと叫んで俺に太ももの良さを教えてくれたのだが。ございませんか。マジで忘れてたな。あの時見た純白に光ったような太ももが未だに俺の脳裏をブフ。え、俺が言い終わる前にいきなりコウメがバスタオルで俺の顔をゴシゴシしてきた。びっくりした。ケツで顔を覆ってきたんかと思った。ゴローは何も見なかった。それはただの幻影、幻ですよ。ゴローのエロい心が作り出した幻なのです。過去の自分の行いを恥じるタイプかこいつ。いやいや、今しっかり思い出して恥ずかしくなってるんじゃないか。なるほどな、目赤いのいいな。でもあの時の孔明も今日の水着の孔明もすっごい可愛いけど。もう、クロのバカ、そういう事実はなかったの。何この表情。もう入れてるじゃん。やってるだろこれ。なんだその表情。ふへへ、なんだふへへって気持ち悪いなお前。照れる孔明も可愛いぞ。やかましいよ。ひたすらにずっとやかましいよこいつ。水着見せてあげない。拗ねちゃった。今の俺がちょっと意地悪でした。ごめんなさい。もっと小梅の水着姿みたいです。小梅様。無理。お尻しか愛せない五郎にはもう見せてあげられないです。大丈夫。おっぱいも愛している。と言うだろうな。この後俺はタオルでずっと目隠しされたまま、つい先見たほんの少しの記憶の中のその水着姿の小梅をひたすら褒めさせられた。機嫌が治ってから水着姿だけはどうにか拝めたから良しとした。そんな日だった。終わり。もっとって何のサブタイトル。よく分からんけど幸せでした。はい、今回の動画はこれで終わりたいと思いますが、次は多分月曜日になると思うのでよろしくお願いいたします。